明けましておめでとうございます。今年も森チャンネルをよろしくお願いします。はい、今日はじゃあ新年最初の焚き火をしてみようと思います。焚き火の方にマジックファイヤー7色に炎の色が変わるっていう粉を入れてみようと思います。じゃあちょっと外の方へ行きます。
入れる？入れていい？色が変わってきた。変わってきた。変わってきた。カメラでも映ってる。すごい。前とは違うみたい。綺麗な緑と青。昔みたい。
確か30分。